当駅を出ますと、皆野、秩父、花の竹、終点風森の順に停車いたします。その他の駅は通過となりますのでご注意ください。急行ご利用には4車線の他に通行券が必要となります。際に危険ですので黄色い点字ブロックより下がってお待ちください。今のには有料急行風森行きの到着です。